心配無用。火の用心。せっ。とりゃ。やっ。へっ。岩の重さは安心できます。やっ。えっ。やっ。は。この剣はわかるかい？はっ。それ。はっ。いざ参る。行こう。いざ。宝とは旅の醍醐味でござろう。行こう。風の赴くままに雨描きがたし。
海を渡る時の雷雨と比べればこの程度は意にも介さない。それいざ。宝とは旅の醍醐味でござろう。やそれはっ花火に行き
行こう。海を渡る時の雷雨と比べればこの程度は意にも介さぬ。
雨降る風の中、ふるさとを思う。拙者と故郷のつながりは、もうこの刀のみでござる。
海を渡る時の雷雨と比べればこの程度は意にも介さぬ。手元に葉があるのなら拙者が草笛で一曲奏でよう。風の赴くままに
風の行く先を雲が借りなくとこの剣はわかるかい？間違えた。命を捨てに来たるこの方の風の赴くままに他奥義花火見えひんきれいにしませんと風の行く先をそこだ、はい、歌よ錦となる火の用心行こう。し。風の赴くままに。それ。行こう。いざ。無礼者は必ず出た。お道は散ら。この剣はわかるかい？花火見に祭りの開始や。え、そりゃ。どの剣でも聞かせてもらう。はあ。え、おっと。Thank you.
行こう。やせい、そこだ。雨描きがたし。任せてください。騎士の風格に気をつけます。風を知れ。はっ。天地の恵みであるな。ふっ。た、はっ。よっ。いざ。風の行く先を。さい。さゆるか。やっせ。火の用心。風の赴くままに。風の歌、雲の行く。綺麗にしませんと。たまや。た。風を知れ。そこだ。はっ。風の行く先を。天地の恵みであるな。中身はないやろな。風を知れ。ふっ。花火にいい？やっ。おっと。勘にしてよ。やっ。さあ、さっき。で、行くで。はい。行こう。風の赴くままに。任せてください。メイドの礼儀に気をつけます。いっ。そこ道は。ちっ。この剣はわかるかい。五感奥義。祭りの開始や。ちっ。いよいよ続いた。ほな。風を知れ。ふっ。やっ。た、ふっ。
せい。いざ。宝とは旅の醍醐味でござろう。風の行く先を。形は精神と共にあれ。風を知れ。風の行く先を。た風を知れ。天地の恵みであるな。行こう。し。行こう。はっ。し。風の行く先を。風を知れ。戦場のお掃除の時間です。雷の日は屋内にいた方がよろしいかと。どうしても外出しなければいけない用事がありましたら、この私に任せてください。風の行く先を。雲が借りなく雨描きがたし。さゆるか
風を知れ。そこだ。やっやっ。行くで。うちに開けさせて。中身はないやろな。風の行く先を。いざ行こう。いざ。しっ。いざ行こう。いざ。宝とは旅の醍醐味でござろう。行こう。それ、ふっ。岩の重さは安心できます。
風を知れ。そこだ。サイ。形は精神と共にあれ。動くべきだ。実に良いものだ。今回は大物が釣れたようだ。この剣はわかるかい？聞いてるぜ。これでどうだ。やっふっ、いやっやっ、ダメだ。おっと、ダッティー、やっ、ここまで、はあ、へっ、いくで。刀を試す。風の赴くままに、もみちを散らん。任せてください。騎士の風格に気をつけます。やはりダメだった。ここまで。さあ、お主の勝ちだ。これで間に合いますね。綺麗にしませんと。やっ、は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 っ、よっ、ふっ、よっと。風の流れる。風の行く先を。雨描きがたし。この剣はわかるかい？たまやー。火の用心。いやそりゃ。行くぜ。せっ、えっ。風を知れ。そこだ。股間奥義。花火の材料はあらへんかな。行くで。え？
いざ。海を渡る時の雷雨と比べればこの程度は意にも介さぬ。行こう。